さまざまな形や色の月を見てきたんですけど、伝えたい文章を書いてスタンバイしてくれていたという。
ー数をじゃあそれに合わせて増やすみたいなのがどうなんかありますかね。やっぱり日常のツイートをいっぱいするのがいいんじゃないですかね。日常はね、豆じゃないんですよ。豆じゃない。豆じゃないんだよ。豆の逆なんですよね。一緒なの。守ってくれない人とこの辺で迷惑がかかることを考えられないのかなというふうにということですから、予約したからすぐ入れる